こんにちは、コスケです。車中泊をしていると動画を見たり映画を見たりして夜を過ごすこともあると思います。早めに目的地に着いて寝るまでの間、僕は動画を見ていることが結構多いんですよね。 iPad で見たりスマホで見たりするんですが、そんな時いつも思うのが、音があまり良くないんですよね。車のエンジンをかけているときは、車のスピーカーから音を出すことができるので、そこそこ迫力のある音を楽しむことができるんですが、やはりこの iPhone とか iPad の小さなスピーカーだと、音が割れたり、聞き取りにくいということはないんですが、低音がしっかり鳴らないので、少し迫力が足りないなという気がしてしまいます。そこで今回、車中泊にとても便利そうな、Bluetooth スピーカー、これをいただいたので早速試してみたいと思います。提供してもらったスピーカーです。で、このスピーカー、よいしょ、 E ベターという名前でしょうかね。 E ベターですね。 E ベターと書いてあります。価格は今日の時点で3480円でした。見ての通りかなりコンパクトですが、底の部分にはウーファーが、上には 5W のスピーカーがついていて、Bluetooth 5.0 で接続が可能です。そして端子は見ての通り、これはマイクロ USB ですね。充電するための、これバッテリー内蔵なんですが、充電するためのマイクロ USB と、その隣には 3.5 ミリのミニプラグ、これは入力ですね。入力のミニプラグがついています。ここに接続することで有線でスピーカーを使うこともできるということみたいです。そしてここには、ここね、マイクロ SD カードを入れるための場所もあって、直接音楽を再生することもできるみたいですね。ついているボタンは電源ボタン、音量の大小、そして真ん中が再生と一時停止のボタンとなっています。付属品はこのスピーカーに有線接続するためのこの 3.5 ミリのミニプラグケーブルと、充電するためのマイクロ USB ケーブル、そしてこんなね、ここにつけるためのストラップもついています。なのでここにこう取り付けることで、どっかに引っ掛けて置いておくことが可能ということみたいですね。で、このスピーカーの特徴なんですが、一つはさっきも言った通りバッテリー内蔵で、充電さえしておけば Bluetooth 接続できるので、完全にケーブルレスで使うことができます。フル充電するのに3時間かかるみたいなんですが、連続使用時間は6時間ということなので、一泊の車中泊であれば十分使えると思います。そしてこれ防水仕様になっているので、シャワーの水しぶきとか雨に当たっても少々であれば大丈夫みたいで、海とかプールはもちろんですが、お風呂なんかでも使えそうですよね。なのでアウトドアでも活躍できるし、家の中でも使えるというような仕様になっております。そしてもう一つは見ての通り、とても軽量でコンパクトな点です。重量も 220g と軽くて、マグカップぐらいのね、マグカップぐらいのサイズとなっています。特に車中泊なんかの車内で使う場合、丸くて小さいので、実はこれドリンクホルダーに入ります。なので場所を取らず便利ですよね。車のドリンクホルダーであれば大体どこでも入るので、スポッと閉まってしまえば全く邪魔にならないというのも魅力の一つではないでしょうか。さらに今回試すことはできないんですが、なんとこのスピーカー2つあれば、ボタンを2回押すことで2つ連携して接続できるみたいなんですよね。同時に接続できて、車内の2箇所に置くと広がりのある迫力のある音が楽しめるということでした。ただ今回1つ提供してもらっただけなので、それについては試すことはできません。それではね、早速これ使ってみましょう。実はもうさっき接続設定はしたんですが、すごく簡単で、
電源を入れて、まあ、こっちのねスマホ側で Bluetooth 接続をピッと押すとそれで完了となります。非常に簡単でした。もう接続はしてあるので次回からは電源を入れるだけで自動的に接続されて音は全部こっちから出るということになるみたいです。まずはスピーカーの電源をオフの状態で iPhone から音を出してみましょう。まあ、全然音悪くないですし、まあ、音量上げても音が割れたりということもないんですが、やっぱり低音が足りないのでちょっと薄っぺらい音にはなりますよね。迫力不足にはなると思います。じゃあ早速よいしょつなげてみましょう。再生したまま電源入れてみましょうか。あ、こっちから音が出ましたね。でもちろん iPhone とつないでいるので iPhone 側の音量設定でこう音量を変えることも可能です。もちろんこっちでも音量の変更は可能ですし選曲も可能なんですよね。音に関しては間違いなく良くなってますよね。あの低音がより出てるので音に厚みが出てるというのはもちろんなんですが、まあ、中音から高音に関しても少なくても iPhone とか iPad のスピーカーよりはぐっと良くなっていると思います。このサイズでこれぐらいの音が出ればまあいいんじゃないかなと、そんな気がしますね。それじゃあ YouTube も見てみましょうか。あ、これみんなそうじゃない？あ、本当だ。 YouTube の音もかなりいいですね。かなりよく聞こえます。この屋台は何の屋台？うわ、すごい、お祭り。喋ってる言葉なんかもかなりクリアで聞きやすいですね。あのスマホのスピーカーよりも断然聞きやすいです。ドリンクホルダーに入れておくと全く邪魔にならずに聞くこともできますね。ね、遠かったね、ちょっと。いただきます。はい。あ、ただ一つ難点があって、今動画見てて思ったんですが、若干本当にわずかコンマ1秒ぐらい音が出るのが遅れますね。やはり有線ではない無線接続ということもあって映像の方が若干早いので、こう口の動きとはちょっとずれるかもしれないです。ただ YouTube であればそんなに見ていて支障はないのかなという気はしますね。映画とか、まあ、あとはドラマとかね、アニメとかそういうのを見るときは効果音のタイミングがほんの少しずれるのでちょっと気になる可能性はあります。というわけでこの E-Better という Bluetooth スピーカー実際に使ってみました。軽量でコンパクトで連続6時間使えるというのはすごく魅力ですし、音も iPhone とか iPad で聞くよりはずっと迫力がある音ですね。持ち運びはすごく便利で車中泊もいいんですが、お風呂で活躍しそうですね。防水ということもあってお風呂場にポンって置いて、スマホも防水ですからスマホで操作して音楽を聴くという使い方にはすごくいいなと今使っていて思いました。もちろん車中泊でも活躍するし、アウトドアでも活躍してくれるんじゃないかなという気がします。気になる点は音がやっぱり若干遅れるので動画を見るときにはちょっと気になるかもしれないです。 YouTube であればねそんなに気にならないと思うんですが、映画とかドラマを見るときなんかは注意が必要ですね。それ以外は見た目も可愛いですし軽くてとても使いやすいので
しばらく音楽鑑賞と YouTube 視聴メインに使ってみたいと思います。それではまた。これからも北海道のことや車のこと、北海道の美味しい食べ物や綺麗な景色なんかを動画にしていきますので、楽しんでくれた方はチャンネル登録よろしくお願いします。